今成正和選手と真島和正選手のカードです。まずは今成選手の戦績がこちらです。ライジンバンタム級ジャパングランプリでは1回戦敗退ながらも期待通りの足換妖怪ぶりを発揮し会場を沸かせました。リープではフェザー級として参戦しましたが足田選手に判定負けを喫してます。フィニッシュ率は 74%、 39勝のうち17勝が足関節のフィニッシュというまさに足換球団です。今成選手といえば、はい、足換、そうですね、サブミッション、ちょっとなんか雰囲気がもう独特ですよね。怖いですよね、触られたら怖いっていう、触られたらちょっと対処間違えると持ってかれる、そういう風に思わせる選手ってあんまりいないと思うんですけ ど、 なるほど、今成さんのこの風貌も相まってなんかこう不気味な確かに、はい、確かに触られたらなんか起きるみたいな風に思いますよね。そして続いて真島選手の戦績がこちらです。第3代レベル FC フザー級王者、山口県在住でメディアの露出も少なく癖物揃いのフザー級ファイターの中では SNS は必要最低限の更新しかしないため、格闘技コアファンから長きにわたり真島待望論が続けます。真島選手と戦ってましたが、はい、どんな印象ですか？フィニッシュ率は高い選手ですけど、はい、テイクダウン組み技が強いっていう印象がありましたね。組んでからすごくこう自信を持って攻めているっていうふうに思います強かったですね。お互いこれサブミッション得意同士の戦いだと思うんですけど、うん、どうなると思います？サブミッションで得意ですけど、寝技で見てもこう正反対というか、テイクダウンして抑え込んで攻めていくのが真島選手なのに対して、うん、今成選手は下になってもいいし、どんな体勢からでも取れるものを狙うっていうスタイルなので、2人とも多分小細工なしでぶつかり合うような気はするんですけどね。どっちの寝技が強いんだっていう、単純にやっぱ寝技になると思いますか？寝技になると思いますね。打撃戦はちょっと考えにくいというか、想像つかないですもんね、あんまり。打撃戦だったらまた面白いって見方もありますけど、パンチで攻めていくっていうイメージもないので、いつも通りやると思うんですけど、この2人に関してはストロングポイントでぶつかり合うようなじゃんけんでいうとグーとグーでぶつかる感じになるような気がしますけどね。あいこですね、完全に、はいはい、どういう展開になると思いますか？どっちか決めてほしいですね。そこの展開が見たいかなと。最後は一歩取ってほしいな。